天野がその戦争が始まった直後にパナマに家を構えてましたね。そしてパナマの自分の自宅からパナマ運河が一望できるんですよ。ですから、そこからよく写真撮ってましたので、もうその当時日米開戦というのはもう避けられないということで、緊迫した状況にありましたから、当然パナマにいて、パナマ運河を一望に見舞わせるところに居を構えて、まあ派手な生活をしている天野は当然アメリカの監視の対象、監視下にありまして、で、戦争が始まると同時に、まあ、捕まってしまうんですね。そして、アメリカに送られ、で、アメリカから一番最初の捕虜交換船、が出るときに、あれはマダガスカルですかね、日本にいたアメリカ人と米国にいる日本人、これが確かマダガスカルか何かで捕虜交換船が交換して、そしてお互いに戻るわけですけれども、その1回目の捕虜交換船に天野も乗船することができて、まあ、日本へ、まあ、着の身着のままで帰ってくるわけですね。